皆さんこんにちは。スプラトゥーンですね。前回グランドフェスが行われて、もう終わりなのかなって思っている人もいるかもしれません。しかし、なんと、特別仕様のハロウィンフェス、スプラトゥーンが今年もやるみたいです。はい。で、気になるお題なんですけど、ファンタジーの世界に飛び込むなら、魔法使いか、ナイトか、忍者ということで、なんかファンタジーの世界になぜか忍者がいるんですけども、今回なんか嬉しいね。グランドフェス終わったからもう終わりかなと思ってたんだけど、まあ、ついにスプラトゥーンのハロウィンだからかな、ありがたいですね。48時間のフェスを、まあ、10月26日から、10月28日ですね、48時間やるみたいなので、楽しみにしてるんですけども、スプラトゥーンのギアがついでに、もらえるみたいなんですけど、これがスプラトゥーン2の時にあった、ジェイソンのギア覚えてる？あと、キョンシーとか。その、なんか、前の昔使ってたギアがスプラ3でも使えるみたいなので、まずは、今から、そちらを、なんか、ダウンロードしていきましょう。